はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。サッカークラブ育成シミュレーションカルチョビットアをやっていきたいと思います。はい、今回はですね、4位のトップロード成田と戦いたいと思います。早速行きましょう。まずスタメンですね。まどかが、おっとイエローカード2つもらっちゃってますよね。まあ戻しましょう。節子の代わりに美穂を投入、彩香を投入。ちょっとあえてくるみのワントップを試してみたいと思います。久しぶりですが、こんなか、これでやってみようかな。さつきと、入れ替えましょう。ミオをセンターに。緑ぐらいかな。展開次第ではユーナやエリカを出したいよな。ユーナかな、まあ、エリカを入れてもいいかもしれないですね。今の代わりに羽生田を。さてと、マークはこのアタッカーの選手に行ってみたいと思います。一応ホームであることで勝率は高いんですが、油断はできません。ちょっと客数が少ないな。こちらはでも人多いですね。客数異常に変わってるよな。まあ最近ちょっと勝ち、すっきり勝つ試合がないんで、ここはワントップですっきり勝ちたいとは思いますが、果たして。おっと、シュートだ。入った。直接入った。7個だ。意外や意外ですね。声渡って自分で決めちゃいました。これは奇襲のシュート。こぼれ球待ってましたよね、くるみは。おっと、取りに行かないのか。瀬戸、おっと、助かりました。オフサイド。さあ、上げていきます。またナーコ。おっと、今度はセンターリング高さでミオ。おっと、ファールだ。ミオがイエローカードを取ってしまった。チャージなんでしょうかね。さあ、くるみが一度ナナコに。あーっと、捉えた。ナナコ怪我してる。さあ、ゴール前に。あーっと、同点に追いつかれてしまった。ナーコは無事なようですが、相手ナーコを潰しにかかってるのかな。まあ、ナーコを不用意に言ってはいけないですね。怪我のもとです。
おっと、ゴール前？くるみがあっと届かない。すーっと相手が1枚も2枚も上手だ。あーっと、なんと勝ち越しを許してしまう。どうしたんだ、脆いぞ。完全に相手に手玉に取られてますよね。ボールの感覚が。なんか危ないで、危なっかしいんですよね。さあ、上げた。しかし、小読みが同点へすぐに。観客も喜んでおります。美穂から幸子へ。幸子がセンタリング。これちょっと難しいんですが、敵がマークしてもくるみは決めます。うまく裏をつきます。むちゃくちゃですね、この展開。萌え超えた。これはちょっと無理があるかと決めきれなかった。さあ、サオチャンスを通、サオが自分で決めに行く、そこをあっとダメでした。さあ、もうほとんど時間はない。ここで前半終了。リードを奪えております。さあ、もう節子が早めに変えていきましょう。おっと、くるみが取った。これは1対1だ。決めました。同点。とんでもないノーガードを殴り合いになりつつあります。ギリギリで決めてきましたね、ポスト。さあ、ここでサツキが疲れています。マドカイチェンジです。小刻みにチェンジを繰り返します。相手のパス回しうまいですよね。トップロード。さあ、くるみがぐーっとくるみ取られる。さあ、ここは気をつけないと。あーっと、危ない。コーナーキックになります。あーっと、入れ合えたし、決定力も相手すごい。補強を繰り返してんでしょうかね。勝ちに行かないといけないかな。おっと、あっさり取られてる。ここも。逆サイド。しかし、これを巻き裏に。ちょっと不用意だ。こぼれた。でも、ここは取ります。相手が高い。と、ここで瀬戸が、と、パンチングで取り返した。危ないシーンだ。さて、ここで節子に来た。節子が窓からが、これは追っかけていきます。
そこに待っていたくるみ、同点。4対4。ハットトリックですか？ハットトリックでも、同点とは。さあこれで交代枠を使い切りました。かなりスタミナロスしてますよね。まあ、相手にボールをこう回されてるっていうのが、あーやばいと、うまくここはカープキープしました。さあくるみが窓かだ、あっとノンホイッスル。まどかに、羽生田が、さらにまどかにパス。そう、これを、くるみが、翔太に、おっと、ここで試合終了ですね。激しい試合だった。先制は我が、クラワカリバーズ、七子がなんと直接、幸先をいいスタートかと思われたのですが、このあとパスをつながれて同点に追いつかれました。ここはまあ無理がある。そしてですね、27分。上げたとこを瀬戸がもう高さで決められました。ただすぐに、エース、主砲、くるみが同点に追いつきます。ただその4分後、なんと次は利根川が。守備が崩壊してきてますよね。最後がこのロングシュート。積極的でした。そして後半始まったところでくるみが取って1対1のところを、コーナーポストをギリギリに決めました。同点です。そしてですね、再三相手をによってピンチを追い込まれます。コーナーキック、これを確実に決められちゃうんですよね。ウンドマンのヘディング。危ないシーンも続きます。さあ、後半30分。ここはまどかがしぶとくやって待っていたくるみ。これでも諦めずに、つなぎました、くるみへ。ここで試合終了です。あ、そんなにボールを支配率って変わらないんだ。もう相手はちょっと、こちらがくるみ一辺倒に対して相手はですね、いろんな選手がゴール決めてるのは強いよな。チームサッカーできてるってことですね。3位のままですが、トップロード成田とは1ポイント差。ちょっと佐世保ドックスが引き離しにかかってます。その佐世保ドックスと次は戦うことになります。さあ、安い女子選手はいるかな？
ないですね。お、N1 とやりますね。次回はですね、練習試合をやっていきたいと思います。そして、首位の佐世保ドッグスと挑戦したいと思います。はい、よろしくお願いします。チャンネル登録とかですね、高評価、コメント、SNS や拡散も、よろしくお願いします。ブログ、ツイッター、説明欄にアドレス記載していますので、よろしければ見てください。また最後の20秒に流れる関連動画、動画プレイリストの方もよろしければ見ていただければ嬉しいです。はい、ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。